江津市にある JR 橋駅。無人の小さな駅ですが、ここには。こんにちは。こんにちは。ここは一体何ですか？そうですね、クラフトビールを中心とした、いろんなお酒を作るブルワリーになります。駅中になんとビールの醸造所。入居しているのは2015年創業の岩見博士です。もともとは江津市内の他の場所にありましたが、橋駅内に移転することに。 JR という公共の機関を使って、でそれで乗ってきていただいて、お酒を、実際出来たてのお酒を飲んでいただいて、それで、せっかく降りたんなら街並みを歩いてみようとか、そういうふうな流れに、収穫の流れになればいいかなと思って、ここをブルワリーに提案させていただきました。利用者の減少が続き、山陰地方では厳しい経営が続く鉄道事業。山陰にある JR の駅121のうち、駅員がいない無人駅は105駅もあります。さらに古くなった駅舎は維持管理費の削減のため撤去、また自治体への譲渡が進められています。そして2年前には JR 西日本が赤字路線を初めて公表し、路線周辺の自治体に対し存続を含めた議論を求めました。線路を何とか残したい、かつてのにぎわいを戻そうと、住民たちが駅舎を活用する取り組みが始まっています。こんにちは。鳥取県大山町にある喫茶ニコ。JR 下市駅の中にある駅中のお店です。喫茶店を開いた山下弥生さん。高齢世帯も多くなる中、地域の人が集える場所を作りたいと、ここに出店を決めました。駅にすごく魅力を感じましたね。お若い人とか、年をとっても人たちが一緒になんか使える場所で、利便性がいいんじゃないかと思っています。下市駅があるのは田畑や梨畑に囲まれた静かな農村地帯。かつては農産物の出荷などで1日4000人近くが利用していましたが、今では1日の利用客は120人ほど。駅舎は老朽化が進み、2019年に大山町に譲渡されていました。ハムなんですね。天気なんですね。ハム水曜日が休みだけんね、以外はもう日課みたいにここの子になってます。こういった形で、集いの場ができるっていうのは今時いいんじゃないですか。はい、皆さんが懐かしがって久しぶりに来たって言って、ここで何年かぶりに再会するっていう方が割とおられて、すごく良かったなって思います。駅にある喫茶店がかけがえのない居場所になっているのです。江津市の橋駅です。ビールの醸造所プレオープンを今月20日に控え、準備が進められています。中には角打ちを楽しむスペースも。もう駅間はないですねかなりリフォームさせてもらって、どんどん地元の人に飲んでもらえればなと思いますね。江津市橋町は石州河原やハンドと呼ばれる水がめの生産で栄えましたが、人口は半減。
橋駅の利用者も島根海洋館アクアスの最寄り駅ですが、1日40人程度です。山口さん、駅周辺のにぎわい作りも考えています。明治25年の地区の古民家を買っちゃいました。山口さんが購入したのは橋駅のすぐ裏手にある古民家です。駐車場の敷地と、あとは我々のビールの醸造の資材だったりとか、しまう倉庫として買ったんですけど、あまりに広すぎるんで、カレー屋さんだったりとかパン屋さんだったりとか、いろいろなカフェだったりとか、そういうこと、利用できる方に声をかけて、一緒に新しい事業しないかっていうことで、今相談をしているところです。なんと600坪もの耕作放棄地が建物と一緒についてきたのです。そこで、高知市にある後市羊牧場、羊毛そして食肉用としておよそ30頭を飼育しています。餌として使っているのが、これはですね、ビールの搾りかす、麦ですね、はい、麦芽かすになります。ちょっとね、甘い匂いがするんで、やっぱりよく食べますね。牧場長の石井雄介さん、6年前から岩見博士の山口さんにビールかすを羊の餌として分けてもらっています。その縁から橋に羊牧場を新設するよう誘われていました。フランスのモン・サン・ミシェルっていうところにプレサレっていう、その羊の有名なブランドがあるんですけど、そこが海から10キロ圏内のところで育てると、海のミネラルで草が育って、でそれを食べた羊のお肉はすごく美味しいっていう、まあ、企画があって、橋のこう、まあ、駅からも見やすいし人も行きやすいところにあるっていうのも、まあ、面白いんじゃないかなと思いましたね。山口さんたちのこうした取り組み、すいません、遅くないです。地域の人たちはどう思っているのでしょうか。あの地域のネーミングをちょっと考えて、共通の地域名として考えた方が僕はいいかな。ちょうど皆さんいるから決めといた方が、いや、駅南行ってもピンとこんで、東西南北は多分ピンとこないですね。石川でもいいですよね。石川ったらなんか、それからのことで、山口さんの取り組みは歓迎ムード。この日エリアの名前は決まりませんでしたが、地域の人たちも協力して駅周辺を整備していくことが決まりました。もう作れます。大歓迎です、はい、もうやっぱり橋をやっぱりね、地域を明るくしてもらいたいと。こういう方たちと元気で楽しい街になればいいなと思いますね。おいおい、どいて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 、牧場の整備が始まりました。ちっちゃちっちゃでしょ。夏頃までにここに羊が来て、ここに羊の牧場ができます。今日はみんなと一緒に、白クローバーの種をまいて、羊さんたちのご飯を、育てようというふうに思います。橋保育園の園児と地域の人も一緒に牧草となるクローバーの種まきです。夏にはこの場所は一面の緑に覆われ、羊もやってくる予定です。もういいか、もういいか、よいよ、もう終わるぞ、ありがとうございました。よいよ、ひつじさん楽しみ、もともと駅裏ってのはもうまさに裏で、
あんまりこう賑やかさなかったんですけども、新たなこう息吹が感じられるような、地域になればいいかなって思いますね。はい、ありがとうございます。はい、さよなら。いや、もう一人じゃないですよ。もうあの最初はね、一人から始まったんですけど、住民の人たちもそうですし、県外から来た人も一緒になって参加できるような輪が広がればいいかなって思ってます。移動の通過点として駅を見るのではなく、立地や周辺に目を向けると新たな価値が見えてきます。かつては町の中心だった駅にもう一度にぎわいを、住民たちの新たな動きが始まっています。